トゥデイジャイです。カメラ片手にちょっと遠くへ、アメリカ漫遊機構は先週からシカゴ編をお届けしています。今日はですね、子どもに喜ばれる観光スポット、そしてシカゴで人気のグルメをご紹介します。アメリカで3番目に大きい町シカゴ、前回は公園やショッピング街、地元で人気のポップコーン屋さんなどを紹介しました。まだまだ見どころはたくさんありますよ。カメラ片手にちょっと遠くへ、アメリカ漫遊機構シカゴ編その2。さあ今日はどこへ行きましょう。着きました。ここです。リンカンパークズーです。あ、早速アザラシのプールですって。行ってみようかな。中山ディレクター、アザラシ好きなの？どんどん進んでるけどチケット買った？ここチケット売り場がありません。そう、この動物園入場無料。アメリカの大手動物園の中で無料なのは3カ所だけ。運営費は園内のギフトショップや売店の売り上げでほとんど賄っているそうです。ここの一番人気はゴリラ。ライオンもいます。中山さんの好きなアザラシは寝てました。こちらは住宅街の真ん中にあるリグリーフィールド。シカゴカブスの本拠地であるこの球場は1914年に作られました。ボストンのフェンウェイパークに次いで2番目の古さです。道のレンガにはずっとファンだよなどファンからのメッセージが刻まれているんです。そしてこの人もアメリカ NBA のスーパースター、元シカゴブルーズのマイケル・ジョーダンです。6回もチームを優勝へ導いた功績として、ブルーズの本拠地ユナイテッドセンターの前に銅像が置かれています。これは中山ディレクター撮らなきゃ。そろそろお腹が空いてきましたね。街の人にシカゴ名物聞いてみましょうか。A lot of people like Chicago style pizza. Probably the most popular food is pizza. Of course, hot dogs are next. ピザもホットドッグもニューヨークが本場なんじゃないの？ニューヨーカーの中山ディレクター、まずはホットドッグ屋さんにやってきました。どんなホットドッグがシカゴ流なの？ Wow! Thank you, with fries.So what's inside the Chicago style hot dog? Chicago style that hot dog comes with mustard, relish, onions, tomatoes, pickles, and sport peppers. I'm used to the New York style hot dog with ketchup. Yeah, no ketchup in Chicago. すごい、たっぷり入ってて締められないです。ではいただきます。味は結構ニューヨークのホットドッグとあまり変わりないですけど、ケチャップがない分本当にビーフのソーセージの味が丸ごと味わえます。さあではシカゴ流のピザは、わお、すごい大きいです。 Thank you. わあ、こんなピザ見たことないです。 Thank you.Wow. 見てください、すごい具がたっぷりで、すごい熱いです。これがシカゴ流ディープディッシュピザ。深さ4センチの鉄鍋で焼かれています。中身もずっしり。なんかこのピザはステーキのように切って食べるそうです。いただきます。うん、チーズが中にたっぷり入ってておいしい。でもこれ1個で十分お腹膨れます。結構もうパイみたいな感じで、下の生地もサクサクとなってます。こういうピザをシカゴの人は毎日食べてるんですね。
すごいな。実はここのピザ屋さん、とっても有名なお店なんです。ここピッツェリアウノはシカゴ流ピザ発祥のお店なんです。創業は1943年、メキシコ料理店だったのが失敗し、代わりに始めたピザが大ヒット。シカゴ流のピザはたくさんありますが、どれもピッツェリアウノと関わりのあった人が始めたお店なんだそうです。お腹も膨れたところで、博物館や美術館に行きましょうか。ミュージアムキャンパスの中にあるザ・フィールドミュージアム、ここで人気なのはティラノザウルスの巣。大きさも保存状態も世界一なんです。そしてアドラープラネタリウム、ここはアメリカ初のプラネタリウムで、宇宙について楽しく学べる展示がたくさん。ここはアートインスティテュートオブシカゴ、世界でも有数の印象派のコレクションを所蔵している美術館です。教科書にも出てくるジョルジュ・スーラのグランジャット島の日曜日の午後、そしてアメリカを代表するエドワード・ホッパーのナイトホークスはここにあります。観光スポット満載でお届けしているシカゴ、次回は街の真ん中を流れるシカゴ川をクルージング。さらにちょっと変わった形の家があります。この家を作ったシカゴゆかりのあの人に会いに行きました。お楽しみに。ご紹介しましたシカゴ流のピザなんですけれども、あの厚さはですね、まずはピザの生地、さらにその上にチーズ、そしてさらにそれぞれの具を層になるように一段ずつこう積み上げていって作っているそうなんですね。すごいボリュームです。食べ過ぎにはご注意ください。さて今日ご紹介した場所の詳細ですが、番組ホームページ内の Today's Eye Plus でご覧いただけます。以上 Today's Eye でした。